ちは。いつも YouTube の方で、ご視聴していただきありがとうございます。RWS ドリブル塾代表の、森影です。この度ですね、YouTube チャンネルが、変更となりまして、今までこちらのチャンネルでも、動画の方を上げていたんですけども、今後は、もう今こちらのチャンネルの方では、もう動画は、アップの方は、しません。で、新しいチャンネルの方ですね、右上か左上の方に新しいチャンネルの方ですね、貼らせてもらいますので、そちらの方からチャンネル登録の方をしていただき、またですね、いろいろな動画発信していきますので、動画の方、ご覧いただければなと思います。そして一応、概要欄の方にも、新しい YouTube チャンネルの方ですね、貼らせてもらいますので、そちらからも、チャンネル登録できますので、よろしくお願いします。そして、今回特別に、新しいその YouTube チャンネルの方ですね、チャンネル登録をしていただきましたら、今実は、DVD の方ですね、販売の方をさせていただいておりまして、その DVD の中の、一つの、メニューを、チャンネル登録してもらった方に、プレゼントしたいと思います。要は DVD、約、20種類以上のメニューが、組み込まれているんですけども、その中の一種類のメニューのフル動画ですねの方を、チャンネル登録をしていただいたら、皆様の方にまず1つ目です。プレゼントです。そして2つ目は、YouTube で限定公開で、上げてるんですけども、試合で生きる、もしくは上手くなるために、サッカーが上手くなるために、やるリフティング動画、練習メニューですね、リフティングの練習メニューの方も、なんと2つ目チャンネル登録をしていただきましたら、皆様の方へプレゼントしたいと思います。そして最後3つ目はですね、今DVD の他に、オンラインドリブル塾といって RWS ドリブル塾の、練習メニューをそのまま、月額制で動画配信しているサービスがあるんですけども、その実際に今まで配信していたオンラインドリブル塾の一つ、約時間からすると40分から50分ぐらいになるんですけども、そちらの方もチャンネル登録をしていただいた方にはプレゼントしたいと思います。なのでチャンネル登録をしていただいた方はなんとDVD の約30種類のメニューの中の一つのメニューとリフティングサッカーの試合で生きるリフティング動画、リフティングメニュー約5種類とオンラインドリブル塾で実際に配信している動画1つ、この3つをプレゼントしたいと思いますので、ぜひともチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。そしてその全てチャンネル登録し終わりましたらRWS ドリブル塾の公式 LINE、 こちらも概要欄の方に公式 LINE の方貼っておきますので、そちらの方 LINE の方を追加していただいて、メッセージの方で、YouTube チャンネル登録しましたというふうに、メッセージの方をいただければ、こちらの方から、先ほど、プレゼントの動画3つですね、送信の方をさせてもらいますのでよろしくお願いします。ちなみにこちらにも RWS 公式 LINE の方書いておりますので、ID の方を追加してもらえればと思います。それでは、今後とも、皆様の刺激になるような動画の方をアップしていきますので、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございました。